がちずむ。ほにありがちなこと、元気出せ。さて、そろそろ腹減ったし、ラーメンでも食いに行くか。この前友達に紹介してもらったラーメン屋、まだ行けてないし、確か豚骨の縮れ麺だっけな。麺にスープが絡んでうまいって言ってたな。というわけで、行ってみまっか。爆発まで、3、2、1。いったあそこが痛いか、なんで、いや、なんでじゃねえ。この痛みは何度も経験している、身に覚えがある。それは俺の包まれた極太一本麺に周りの黒い麺が絡んできているんだ。勘弁してくれ。俺が絡めさせたいのも縮れさせたいのもそっちじゃねえんだよ。皮と毛が絡んで痛みが出ることがありがち、多いって。あとラーメンとそれを絡めるな。アクアリおったらまた昼寝してるし。あ、起きた。いや、ちょっとトイレ行ってくる。あ、はい、行ってらっしゃい。寝ぼけてるけど大丈夫かしら。またやらかさないでしょうね。うん。はあ、トイレトイレ。座ってやれって言われてるけど、めんどくせえしっか。ジャバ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 。うん。ん？おっと、ああ何あるよ、大丈夫？いや、かやっちまった。横着したせいでいろんな方向に飛び散っちまった。皮むきバナナの場合はまっすぐに飛んでくれるんだけど、皮があるとその皮を伝って違う方向に飛んでったり、なんせん主人の言うことを聞いてくれねえんだよな。もうあるよ、あんたまさか。いや、何もしてませんよ。また立ってやって暴発してしまって、あれをいろんなところにぶちまけたなんて、そんなことは。寝起きにトイレに行くとエイムが定まらず、いろんな方向に飛び散りがち。おそらく今後は絶対に座ってやるだろうな。さて、今日の夜はガチコも飲み会でいないということで、久しぶりにやっなビデオを見て発散しちゃいますか。最中。さあ、ダニエルさん、いいところで手を回してきましたが、ここからどう攻めていくのか見ものですね。そうですね、女優さんの方もだいぶほててきてるみたいですね。確かに表情が明るんでいるようです。どんな見方しとね。数分後。さあ、ついに男のあの部分をまさぐろうとしている。でもこの男優、スタイルはいいし、顔はイケメンだし、なんかジェラシー感じて感情移入が難しそうだな。他の作品にした方が良かったか。お？はっ、ちょっと待てよ。ピピピピ、体内スカウターモード発動。ピポパパピポパパピ。間違いない。このモザン処理されている映像ではあるが、俺の目にはくっきりと見える。間違いない。この男優さん、ホケだ。どう見てもホケだわ。間違いね。この皮が動いてる感じ、間違いね。かぶってる、かぶってるぜ、かぶりまくりだ。さっきまでジェラシーを感じていたけど、急に親近感。男優が包茎だと、なんだか親近感が湧いて、安心しがち、わかるわかる。ガチコさん、いや、今日も本日もトゥデイズ非常に気持ちよかったですよ。めんどくさいな、もう。はいはい、気持ちよかったならよかったよ。でもさ、何なんか今日のあそこ、いつもよりもすごい。すごいってそんな臭かったよ。嘘でしょ、マジ臭かった、まあね、なんというか体臭というより、ボディーソープがこうなんかなった感じ。ボディーソープですか。なんだボディーソープか。きっと内側に流し損ねたボディーソープが残ってたんだろうな。だったらまあいいや。でも流し損ねは反省しよう。すみませんでした。あそこを洗った後、洗い損ねた石鹸が濃い匂いになりがち。まあ確かに石鹸でよかったね。ちんた。はい、失礼しました。おう、やりよう、久しぶりに今日銭湯行こうぜ。あ、銭湯か。最近行ってないし、いいね。しゃあ行くか。数時間後。おい、どうしたんだよ。そんなに風呂気持ちよくなかったか。風呂は最高だったよ。じゃあなんでそんなうなだれてんだよ。いや、思い出しただけで大ダメージ。何があったんだよ。いや、だってさ、俺のバナナはこんなになんか取れたてのように皮がしっかりとついてるのに、お前のやつはさ、なんか子供が先に全部剥いちゃったみたいなツルンとしてるブツしやがってさ。ああ。しかもよ、他のお客さんだってよ、結構立派な人たちいっぱいいたし。銭湯に行くとズル抜けが結構いて、屈辱感を味わいがち。気の毒に。ねえねえ、一つ疑問があるんだけどさ、打ち抜いていい？いや、せめてぶつけるまでにしてくれ。で、何？あそこってさ、興奮してる時はムキって顔出てるじゃん。いや、まあ確かにムキってなってますね。はい。でしょ。で、うちはあんまり行為の時以外はネイキッドな姿も見せないじゃない。裸を見せないね。うん。だからムキッとなってる時じゃないブツの状態ってあんまりわからないんだけど、どういう感じなの？包まれてるの？ああ、見せてあげようか。ちょっと待って、待って今外やぞ。冗談だよ。まあ今度見せてあげるけど、基本的には皮に包まれてる状態かな。あ、そうなんだ。例えるなら、首に大きなマフラーを巻いてるような感じかな。マフラーを巻いてる感じ。あ、そうなんだ。へえ、よくわからんけど、まあいいや。数日後。ああ、取りだめしてたサイレント、やっと見れた。やっぱりこのドラマって噂通り泣けるんだね。私こういう感動系弱いんだよな。ん？
ておい、あんな野郎、あいつのよくわかんない例えのせいで楽しみにしてた感動シーンが台無しじゃないのよ。今度やったらとっちめてやる。冒険なそれを見た女性は興奮してない時がどういう状態か気になりがち。まさかのところで支障が出とる。はーい、うん、トイレトイレっと、よいしょっと、あっぶねえ。またあそこの M がバラバラになって周りを汚したら怒られちゃうからな、この前は本当に命の危険を感じたし、というわけでちゃんとエイムを定めてから放出しないとな。ここだっていやだからトイレをする前は正確にエイムを定めてから放出しがち。座ってやれってだから。ムキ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 った。さあガチ子、準備 OK だぞ。カメさんがこんにちはしてる。おい、こんにちはって言うなよ、なんか恥ずかしいじゃないか。可愛くていいじゃん。ほらあるよ、おいで。はぁ、せーへんが、早いな。ふぅ、ガチ子、すごいよかったよ。喜んでくれてよかった。あ、元のタートルネックに戻ってる。タートルネック言うなよ。いやでも本当にタートルネックみたいだな。やる前にはしっかり向いてむき出しなのに、事後は元に戻ってないないされちゃいがち。まあ縮んだら収納されるわな。これよくよく考えてみたら、常にバナナの皮を剥いとけば包茎から卒業できんじゃね。だって生き物って進化するものだし、常にそれをキープしてれば馴染んでくるんじゃねえか。俺天才かよ。これがうまくいけばもう戦闘とかで恥をかかずに済むやん。てなわけで早速試していこう。ムッキムッキムッキムキ、外出先にて。ふん、どうだ息子よ、外の空気やパンツの中の空気だけど、いつもと違ってはっきりと肌で感じるだろ。なんだ、なんかだんだんとというか、まあ最初から感づいてはいたんですけど、先端が痛くなってきた。ヒリヒリする。当たったらちょいで、これって多分、いや多分というか絶対、今まで守られていたもんだから防御力が限りなく低いということだよな。誰か俺の息子にスクルトをかけてくれ。慣れていないのにむき出しにして歩くと先端が非常に痛くなりがち。水ぶくれとかできたりするらしいから気をつけろよ。どうしたらいいんだよ。そんなに気にしてるならさ、手術してみれば。手術、なんか痛そうだけど、でもそれ以外に方法ないよな。やってみるか。この際だし、とりあえず調べてみようよ。ほら、手術後のこととかいろいろ書いてあるよ。まあ見るだけならタダだし、もしかしたら痛くないかもしれないしな。どれどれ。ここの病院で手術したら使い物にならなくなりました。麻酔が使えず、麻酔なしで切られました。私は別に今のままでもいい。これは稀なケース、これは稀なケース、これは稀なケース、きっとそうだ、うん絶対そうだ、だから別に気にしなくてもいいと思う。いや現実を受け入れなさすぎると人間ってこうなるんだ。だってとりあえず直接病院で話を聞こうよ。泣いちゃった。手術しようと思い、術後の稀なケースの口コミを見て怖くなりがち。何でも悪いものって目につくもんな。さてと、風呂にでも入るか。なんだこれ。おいおい、俺の息子の先端からなんか白いのが出てるじゃねえかよ。これっていわゆるむこれは。おい、なんだよ、ただの糸くずがついてるだけじゃねえか。パンツのやつかな。まったくビビらせんじゃねえよ。皮がなかったらこの不毛な時間もないのにな。皮をどかした先端に糸くずがついていがち。なんか切ねえ。ガチ子、なに。ちょっと試してほしいことがあるんだけど。え、試してほしいこと、なに、すぐにできること。実はゴニョゴニョゴニョ。なんで。そっち系の話ならそっち系の話って最初に言わんかい。ああごめんなさい。ジンゴどうだった。いわゆる袋を使った呼吸は。うん、ガチ子は悪くない。よくなかったんですね。了解。皮を使った呼吸を試すも、そこまで気持ちよくないがち。強く握ればいいんですよ。だっマジで俺たち包茎ってなんかちょっぴり恥ずかしいよな。そうだな、この間俺風俗行ったら可愛いっていじられちゃったよ。プライド傷ついたな。あ、それわかるわ、胸をえぐられるよな。お前ら何が恥ずかしいんだよ。え、何って。包茎がに決まってんだろ。お前らは火星だろ。火星。ああまあね、そうだけど。神聖の辛さも知らないくせに何が恥ずかしいだよ、ふざけんなてめえら。ああそっか、お前は確か。そういえば火星ですらなかったよな。おい泣くなって、悪かったよ。今夜は一緒に飲もう。神聖から見て火星は序の口でありがち。これがいわゆる関東ってやつか。というわけで皆様、今回のありがちなこといかがでしたでしょうか。楽しんでいただけましたか。共感できた方いらっしゃいますか。もし体験談などありましたらコメントで教えてください。もちろんグッドボタン、チャンネル登録もよろしくお願いいたします。それでは次の動画でお会いいたしましょう。さよなら。動画の評価とチャンネル登録よろしくお願いします。こちらのおすすめ動画もぜひご視聴ありがとうございました。